では本日の講師は高校11回の櫻井俊秀さんです。では櫻井さんどうぞ。本日はトヨタの経営手法とグランドクエンブリッキの体験会ということで始めたいと思います。では皆さんこんばんは。で、じゃあトヨタの強さは何なのと言われるとですね、これ、実に難しいんですが、人によって違いますが、ある人はトヨタの三河のね、育ったトップのブレノスクラスナーを挙げるから言われる方がいるんです。ご存知のように三河っていうのは織田信長、秀吉、徳川家康、三代そうですよね。でこのやっぱり中で育っているそのトヨタ佐吉から始まったこのトップがずっと12代続けているけども、その出身が必ずしも三河じゃないけども、そこでのブレが少ないということは言えます。で渡辺社長は今12代になります。ご存知のように佐吉さんっていうのが自動食器を発明されて、その特許で実は自動車が起こったんですが、佐吉さんの有名な言葉は障子を開けて外は広いという言葉で、これはこの今のコマーシャルのちょっと前に扉を開けるというコマーシャルがあったということをご記憶の方いらっしゃるかもしれない。これの語源がそうです。でそこから喜一郎さん、あるいは時々番頭にさんが入ってきてます。で、あと大きいのはトヨタ自動車工業と販売が分離して神谷正太郎という販売の神様が販売店を立ち上げている。で販売の昔は技術の日産、販売のトヨタって言いましたよね。その時の神谷さんという人がこの300店の店を形成していった。これが最強の販売店軍団を作るというようなこと。それからですね、3つ目ぐらいにはやっぱり経営管理庁の導入というのがあります。これは昭和30年代にアメリカからデュラン博士、デミング博士という経営の神様が来て、で国内に休止効率コントロールというシステムを広げてきました。でこういうものをいち早くトヨタは導入して、それに独自のトヨタ生産方式っていうのを合わせて仕組みにしています。で一つだけその中でですね、基本的な考え方っていうのを社員に浸透していく。括弧4の下の方に書いてあります。基本的な考え方の浸透。いろいろ言われますよね。重点式、なぜなぜ誤解とか、三元主義、現地現場、現実にというようなこととかね。それからありますが、第1番目はお客様第一なんですね。で第2番目が人ごとにしないというプラス思考という言い換えてもいいのかもしれませんが、プラス思考で当事者意識で進めという言葉を言っています。で7つまでちょっといきませんので、1番2番目だけ少し皆さんほとんどすでにご承知されておられることとは思いますけれども、実は言葉を知っているということ、第1番目。言葉を知っているということ。次、2つ目、言葉の言ってる意味を理解している。これが2段階目。で、3段階目は、その言葉の通り自分が行動できるという3段階にあると思います。で、お客様第一義っていうのは何だと。これはもう当然のように、普通はこれで今日はもう同窓の皆さんでレベルの高い方ばっかりですからやりませんが、経営者管理者経営者の中でこれで30分ぐらい対応をします。それぐらい大事なことです。というのはなぜかというとですね、もちろんお客様第一ですから買ってくれるお客様ですよね。消費者普通は。大半が7割がそういう意味なんですが、トヨタ自動車は実は社員は7万人いますが、直接お客様に接するのはほんの微々たるところしかないんです。大半がその部品あるいは車を作る、大体5万人ぐらいはそういう仕事をしています。でその社員に徹底してお客様第一の仕事をしろと言うんですね。
そうすると意味はこの車を買ってくれるお客さんのことを思って作れという意味かというとそうじゃないんです。もう少し広いんですね。例えばわざわざそれを教えるために自己手はお客様であると考えなさいという意味です。要するに自分のブロックの工程をやってそこが自分が仕事がうまくできなかったら次のコーナーまで走っていってやらないと。そうすると次の工程は迷惑をする。そういう仕事をしてはいけないよという言い方をしてほしい。でこれは販売の世界では本当に我々もこれはお客様第一という言葉を相手の立場に立って考えなさいというふうに置き換えています。でその裏側が実は人のせいにする。人間ってどうしてもですね何か不具合が起こると人のせいにしたものです。私も今でもそうです。ですから40年実はこの考え方を教えてもらってるんですが、正直言って私もまだ行動としては6割しかできない。ですから今日もせっかくこうやってお招きいただいて私がこうやってお話ししててで居眠りしている人がいたらそれは居眠りしている人の責任じゃなくて私の話が悪いんだ。で今年初めてワールドマインドスポーツゲームとして10月の北京に囲碁将棋それからチェス中国将棋でブリッジと4つ初めてマインドスポーツの大会をやりまして、で日本は残念ながら囲碁がね団体戦でやっと銅メダルを取った。でその中にですねこのブリッジがシニアクラスで金メダルを取った輝かしい実はそれがちょっと新聞の切りにも出てると思います。で著名な愛好家日本では今自民党の細田さんにとしてもうこの方名手です。それから昔の人で山本五十六さん、海外ではビル・ゲイツ、カルロスまず手に取ってください。それぞれそれでですねここに書いてありますがスーツと言います。スペード、ハート、ダイヤモンド、クラブ、これをスーツと言います。でスーツごとに並べてください。いいですか？出しましたね。でルールはですねこのように回ります。今イーストからハートの例えば5が出ました。でルールのポイントはハートがあったら必ずハートをフォローしなきゃいけません。ハートを出さなきゃいけません。ハートがなかったら今、正解、